ですけども、皆さん、不足の中僕たちに熱い応援を送ってくれたと思っています。僕たち自身もすごく、それで力になりましたし、最後の最後まで諦めないというところを、本当に体現できたんじゃないのかなというふうに思っています。でそして今日はシニア大会でこんだけの、皆さんに足を運んでいただいて、本当に演技している僕も楽しかったですし、いいところを見せれたんじゃないのかなと思います。これからもまだまだ、体操界を、皆さんで盛り上げて、どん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 、体操の価値を上げていきましょう。応援ありがとうございました。体育大学で金メダルを取ったのは柴田愛さん以来ですよね。で、金谷体育大学ってやっぱり環境的にすごく遠いところにあって、でそこで得られたものってどんなこと でそれが今こう特集会でいろんな仲間と一緒にやっていてどうなのかって、ちょっとそれの関連も教えてほしいなと思うんです。まあ本当に金谷が陸のことって言われてるぐらい、やっぱりこう本当に周りに何もないっていうところが、カナヤの、魅力でもあると思うんですけど、僕はやっぱりあそこの環境でやっぱ体操しかないっていう環境に身を置きながら、体操競技とひたすらに向き合う、時間を4年間過ごしたかなっていう、4年間がなければやっぱりこう体操以外のことでもいろんな、やりたいことであるとか、もっともっと集中できてなかったんじゃないのかなっていうふうには感じますし、金谷の場所だったからこそ、自分がどうしたらこうオリンピックに行って金メダルを取って、強くなれるかっていうところを、本当にこう毎日毎日考えれた場所だったんで、それがこう、特集会に来て、なおこう日本のトップチームでやる中で自分とこうトップ選手の違いとか、何がこう違ったのかろうっていう、こう自分のこう私の材料みたいな、自分の材料をめちゃくちゃ増やせれたのが金谷の時代だったと思います。それをなんかこうトップ選手との違いを見て、あ、このここは違うんだとか、ここは自分の方がこう上に行ってるなとかっていう、なんかこう違いを特集会でこう見つけられたかなっていうところは